外道に技を授けてしまったか。巴は猛虎を指揮していたそうです。日吉の湯の名も出したとか。よからぬことを始める気だ。酒井、お主の平日志村やわしの教えではないな。猛虎は比類なき強敵です。倒すことを優先したまで。武士が守り手ぞ。追い打ちは野党のすること。菰田を知らぬゆえ。見ずともわかるわ。地獄であったであろう。だが次の外道を育てる気はないぞ。いかにも。外道は一人で十分。巴が日吉の湯を狙っておるなら備えなければならぬ。よいな。では道場で会おう。